うちの前のコンクリートの地面は雪が積もっていなかったので、様子を見に行ったら、割と銀世界でした。野球の音が聞こえますか？こんな雪が積もっているのに野球の練習をしている人がいた。一年に一度、あるかないかの、この雪景色を心待ちにしていました。看板にも、落ち葉にも積もる雪。水道も凍っています。動画では一瞬ですが、こんな寒い雪の中で、ウグイスのさえずりが何度も聞こえていました。